どうも、ハロー YouTube。どうも、マサルです。先日開催された Apple のイベント、WWDC では、MacBook Pro など新型のハードウェアが発表されず、とても残念に感じている方も多いのではないでしょうか。直前の予想でもハードウェアは発表されないと言われていましたので、最終的にその予想が的中した形となります。そこで今回はいくつかのネット記事にもなっている、なぜ今回の WWDC で MacBook やiPad など新型のハードウェアが発表されなかったかについてご紹介したいと思います。結論から言うと、今回新しいハードウェアが発表されなかった理由としては、今回の WWDC で発表された新しい OS がリリースされるタイミングでハードウェアを出した方が都合がいいからというのがその主な理由となります。今回発表された新しい OS というのが、 Mac の場合ですと MacOS Mojave、そして iPhone や iPad 向けの OS としては iOS 12が発表されました。特に iOS についてはアニ文字の機能が強化されており、自分でアバターを作成することができるミー文字という機能も追加されます。アニ文字については現在も iPhone X で利用することができますが、この機能を利用するためには顔を立体的に捉えることができる True Depth カメラが必要になります。そのため iPad や MacBook など新しいハードウェアが登場するのは、今回発表された新しい OS が正式にリリースされてから、そして iPhone X のような True Depth カメラを搭載して、iPhone X と共通の機能をその他のハードウェアでも使えるようになった状態で、正式に新型の MacBook や iPad が発表されるのではと言われています。個人的には特にアニ文字にはあまり興味がありませんので、そういった機能を実装するよりも先に新しいハードウェアを出してほしいように思います。当然、これら新しいハードウェアがいつ頃正式に発表されるかということは分かっていませんが、現在の新製品のサイクルからすると、年内には確実に登場すると思います。また、Apple の新製品の情報が何かありましたら、別の動画にてご紹介したいと思います。今回は以上です。グッドボタンとチャンネル登録、よろしくお願いします。